こんばんは。本日はですね、2018年の大晦日に井岡選手と、試合をしてね、そこで、勝利を収めて4階級制覇を、達成しました、フィリピンのドニー・ニエテス選手の復帰戦を、4月の3日に、ドバイで行うと。でその対戦相手が、WBO で12位、WBA で15位の、オルランド、ペニャルバ選手というパナマの選手と行うと。で戦績の方が10戦10勝、2KO の選手で試合をすると、で、対するニエテス選手は、48戦42勝23 KO、1敗5分けの、戦績で、で5分けのうち1分けが、井岡選手が KO で勝ってるパレクテ選手っていうところで、でまあそのキャリアの中でもね、その井岡選手とやった、WBA の レベコ選手、元チャンピオンのとも、やって勝ってるというところで、まあ、非常にね、井岡選手と、まあ、接点っていうところでは近いのかなという選手なんですけど、まあ、こちらが、復帰戦を行うっていうところなんですけど、で、井岡選手に、2018年の大晦日に、試合をしてベルトをねダッシュして、まあ、返上をしてしまったと。でそこでまあ2年4ヶ月ぐらいねちょっとこうブランクを作っちゃったんですけど、でそこでの再起というところで、まあ試験ですけど、返上はねどんな理由なのかわからないですけど、ちょっともったいなかったかなっていう気はしますよね。まあ、その間練習してるのかはよくわからないですけど、まあ、その間ね、何もしなくてまた復帰ってなると、そのニエテス選手の年齢とか、スーパーフライ級の、層の厚さとかね、まあ、もろもろを考えた時にそんなにね、カウンバックが簡単にできるほどはね甘い階級じゃないとは思うんで、やっぱり2年4ヶ月っていうのは侮れないかなっていうふうには思いましたね。まあ、これもね試験になってしまうんですけど、その2018年の大晦日に井岡選手とやって、まあ、2対1でね、ニエテス選手が勝って4階級制覇を達成したんですけど、まあ、個人的にはあの試合は井岡選手が勝ったかなっていうふうには思ったんですけどね。まあ、間違いなく今再戦をしたら井岡選手が勝つとは 100% に近い確率で勝つとは思うんですけど、っていうところでね、まあその本当にね、チャンピオンへの返り咲きを目指してのカムバックなのかっていうのは分からないですけど、まあ、ここでね、ペニャルバ選手をどう迎え撃つのかでね、おやっぱまだまだ強いなっていうふうになるのか、おペニャルバは意外と強いなっていうふうになるのかっていうねところも楽しみだというところなんですけど、まあ、4月3日にドバイで、ドニー・ニエテス選手の復帰戦を行うというお話でした。はい、以上です。